シルデーガー、あ、シルデーガーね、シルガーリンからの、コンソールです。まず1曲はですね、聴いてしまったらしいですけど、らしいですよね、何を言ってるんですかね、聴いたことないと思いますけど、実は新曲でね、その名も、ファッションと言います。なかなかね、ファッショナブルなロックンロール生なんですけど、ぜひ、これからもよろしくお願いします。今のところね、いろいろ新曲を作ってますんで、今度のライブにもまた、新曲発表していきたいと思うので、ぜひよろしくお願いします。それじゃあ、また続いていきたいと思います。 OK、それじゃあ、いきます。タイム
オーケー、もう一度、うちのドラムスリーダー、気持ち悪くて、奥さん、ちょっと。奥さん。それでは、毎度おなじみ、正木修君なんですけど、この間ですね、ちょうど今週ですか、1月15日は、休日で、そうですね、成人式でしたね。この中にも、今年ね、成人を迎えた方が、いると思うんですけど、まあ、おめでとうございました。まあ、これから、成人迎える人もいると思うんですけど、ちょっと話を聞いてください。まあ、僕も、一応成人式は、やりまして、2年前ですか、に済ませました。やはり人並みね、やはり大人になったんだなと思うことがあったんですけど、まあ、タバコやお酒や、何ですか、なんとか映画なんていうのも見に行けたりするんですよね。あれは18歳ですか、そんな感じで、いろいろできることもありまして、まあ、真面目な僕にはそういうのは関係ないですけどね、まあ、僕としては、何ですか、選挙権が得られるとか、そういう方の方が重要だったんですけど、まあ、その時思ったこととしましては、まあ、いろいろそれあるんだけどね、なんといっても、それまではね、何をしても、新聞などに出るときはね、少年 A、B という感じで出てくるわけですけど、二十歳を過ぎますと、実名、まさに治まれて出てくるわけです。まあ、それがショックといえば一番ショックだったんですけど、まあ、ほとんど真面目な部分には関係ないんですけど、そういう感じがしますね。まあ、皆さんもいろいろ思い出を残して成人になると思うんですけど、まあ、ぜひ社会人として立派に成長ください。そんで、まあ、二十歳の時じゃないんだけど、21の夏に、僕の思い出を書きました。よかった。チッチです。
それじゃあここで、久しぶりなんですけど、音域頃ですね、笠原翔二君に、少しお話ししてもらいましょう。しばらく音域頃、翔二、笠原です。ちょっと話してもまたインフォメーションなんですけれど、今後のライブの予定をちょっと言いたいと思います。ここが終わりまして、2月に入りまして、2月2日が渋谷のテイクオフセブン、夜7時からです。それで2月は11日、何だっけ、建国記念日の日に、ここシェルガーデンでまたやります。それとあと3月は1本になってしまうんですね。1本、3月17日が渋谷のテイクオフセブン、同じところでやりますので、皆さん1人3人は連れてきてください。よろしくお願いします。どうもありがとう。音響の方が正直です、まあ、来てほしいと思います。それじゃあ、いきます。OK、 アスタラボイ。
Thank you.
どうも、じゃあちょっとね、ここで、ちょっと話があるんで、ちょっと聞いてください。僕たち、ジャンゴバンド組んでね、1年半余りですか。まあいろいろ楽しいこと、悲しいこと、いろいろあって、お互い頑張ってきました。まあこの頃はそれぞれにも、個性を発揮してきてね、自分の音楽もポリシーを持ってきまして、まあここでジャンゴとしても一つの転機を迎えたように思います。そこで、実はですね、ジャンゴなんとレコード会社決まりました。どうも本当に、皆さんのおかげです。どうもありがとう。本当にね、いろいろアマチュア時代から頑張ってきて、今皆さんの声援のおかげで、やっと実現しました。レコード会社の方は、ファンハウスといいましてね、かなり大きい会社で、まあ、メジャーな線ではかなりいるんですけど、まあ、オフコースとかチューリップとか、かなり日本のね、大きなバンドがいっぱいいるんで、先輩に負けないように、頑張っていきたいと思います。ぜひよろしくお願いします。どうもありがとうございます。それでは聞いてください。メキシコ、
ございます。